杉山君は、結構いい話題が今載ってんじゃない？婚約したとかしないとか。はい、おかげさまで。どっちなんですか？そろそろです。いや、そろそろってしてないの？いや、まだですけど。でもしようと思ってる。その女性は仕事仲間？いや、全然違います。普通の方です。柳沢優子さんって言うんですか？この方。これね、本人怒ってるんですけどね、5年前の写真出すと怒ってますけども。じゃあ新しい写真持ってきてもらえなかったね。ご本人に今度来ていただきました。ああ、そうですね。でも可愛らしい方でね。はい。なんとなくこれが緩んじゃってるって感じがしますけど。でもあれだそうですね。なんかね、子育てってのは男のロマンだって、そんな話をしてるんですよ。あ、そうですか。瀬さんそうでしょうかね、やっぱり。子育てが男のロマン。子育て男関係ないんだ。ロマンなんだって。あ、そうですかね。やっぱりそれは女性に任せるべきだよね。それは任せるべきじゃないですかね。ね。なんか暗いよ。なんか問題があるの今。そう心配させないでよ。それ男のロマンかな。あ、そう。ヒロミはまだ早いからね、そういうことは。僕は当分いいですね。そうですね。二人で頑張ろう。自分たちのロマンに頑張ってください。はい。それではね。じゃあおめでとうでございますけど、新曲でございます。はい。参りましょう。どうぞ。夕暮れの背中
おめでとうございます。ありがとうございます。今度もしいい話だったらぜひ新しい奥さん紹介していただきたいと思いますけどね。幸せがいっぱい